皆さんこんにちは。今日は夏の花火大会シーズンを前に大詰めを迎える花火の製造の様子をお届けします。このシーズンになると花火工場は夏に向けて非常に忙しくなります。冬の間と違って日照時間が長く気温も高いので、湿潤と乾燥を繰り返す花火の製造はとても効率よく行えます。ちょっと覗いてみましょう。半袖に強い日差し、心なしか作業をする花火職人の目もキリッとしているように感じます。この風景を見るともう夏が来るなという感じがします。それから花火大会の企画が決まってくる時期なので、そのための特注玉を製造したりもします。最近特に多いのがゆるキャラの注文です。街によっては3つも4つもゆるキャラがあるので、それらを全部きれいに形にするのはなかなか大変です。もちろんテスト打ち上げをしてから本番に臨みます。またシーズンで使用する予定の花火玉の製造が終了すると、今度は花火玉を打ち上げられる状態に加工する作業が出てきます。例えばここでは導火線に着火線というものを取り付けています。ここ導火線を見てください。このままでは打ち上げをしても導火線内の火薬がカバーされてしまっている状態なので、火がつかずに上空から落ちてきてしまいます。この導火線に穴を開けて着火線を刺し、確実に火がつくように加工します。これは花火一玉一玉に行うため、なかなか膨大な作業量になります。さあ、そんなこんなで日々を過ごしているとあっという間に花火大会シーズンになります。それでは皆さん、花火大会でお会いしましょう。